11月の流れを知っていないと強制リセットがかかってプチパニックになっちゃう可能性があるので、今日の話をしっかり聞いて心構えを作ってください。こんにちは、矢野圭三です。コーンスマイチャンネルへようこそ。ところでね、一冊紹介したい本があります。これがね、展望と開運2022という本なんですよね。この本はですね、来年の2022年の1年間を占う本なんですよね。でこの本はですね、私のメンターであった村山幸典先生のところがね、まとめた本になってるんですけども、この本はですね、少し難しいところもありますけども、読み込むほどですね、すごくいい内容になっているので、これね、Amazon のリンク先をね、概要欄に貼っておきますので、興味がある方はぜひね、ご覧ください。はい、そしてね、今日はね、これから話していきますけども、今日の話はね、この展望と開運とすごくつながるんですけども、11月の運気に関しての話なんですよね。このね、年末に向けて、11月の運気をどんどん高めるためにやるべきことっていうことをね、今日はこれから話したいと思います。これね、月に1回から2回、毎月お伝えしている今月の運気シリーズの一環なんですけども、これね、2020年の4月ぐらいからずっと毎月やっていってるんですよね。特にね、コロナによるようないろんな変化のことをね、私は事前に話をしていたら、後からね、動画を振り返った人がですね、矢野さんが言ってる通りになってるみたいな感じのことをね、よく言っていただいてたので、それなりのね、適中率かいうのがあるのかなと思ったりしてるんですけども、これはですね、運気の流れっていうのを見ていってるんですよね。でこの運気の流れっていうのは、なんで矢野さんがそんなことやってるのって言われるかも分かりませんが、これはね、風水とか火葬をやっている人間であれば、その一環としてこういったものもですね、一緒に紐解くことができるところがあるからなんですよね。あとは実際に引っ越してもらうタイミングとか、どういう運気に乗せながら、どういうライフスタイルを作りたいかっていう、そういうのを流れを考えながら家づくりをしているという側面もあるので、ある意味ね、こういったところも私の専門の中の一つだと思ってみてください。そしてね、今回は2021年の11月のね、運気の話をしたいと思います。この動画を見ていただいたら、11月にね、絶対やっておきたい〇〇っていうのをね、知ることができますので、最後までご覧ください。そしてね、動画の一番最後にね、質問にお答えするコーナーっていうのもありますので、お楽しみください。そしてね、私は普段、矢野圭三公式 LINE っていうのをやっていてですね、ここにね、5本の動画をプレゼントさせていただいてます。概要欄の一番上にね、詳細がありますので、それを除いて、友達申請をね、ポチッとしてみてください。ではですね、まずその1からいきましょう。その1はですね、この11月を見る前に8、9、10の3ヶ月前の流れからですね、この11月の流れを読み解くということで、一度ね、8月からの流れをおさらいしたいと思います。2021年のね、8月はどんなことをしなきゃいけなかったか。これはね、変化にすごい、柔軟に対応することができたかっていうことがあったんですよね。とにかく8月は、ね、変化の激しい月、だったんですけども、実際振り返って8月すごい大変だったっていう人結構いるんですよね。そういったことに柔軟に対応できた人が流れを作ることができたりとか、たまたまちょうどお盆があったのもあるんですけども、この8月はですね、ご先祖様に感謝するのをね、しっかりすると、その流れから恩寵に授かることができるというような流れもあったんですよね。これが8月でした。そして、9月はですね、どんどん人との交流を図って出会いを増やすことが大切だって話をしていたんですよね。まだね、この時期は、緊急事態宣言があったので、リアルじゃなくって、オンラインでどんどんね、交流を図ることをしてくださいねっていうふうな話をしていました。この9月にどれだけね、人との交流を増やしたかで、そこからあと流れが変わってる人結構いるんじゃないかなというふうに思います。そしてですね、先月の10月、10月はですね、メンターとの縁を育んで、しっかりとそこをね、育んでいい形にしていく。出会いがない人はメンターと出会うということが、これから1年先まですごく影響するんですよって話をしていたんですよね。でメンターというのは一体何かっていうと、あなたがこれからやっていこうと思っていることを先にやって、どんどん活躍しているような、師匠みたいな人のことをメンターって言うんですけども、そのメンターとしっかりご縁をね、育むことがこの10月にできたかどうかということがとっても大切だったんですよね。そして10月の時にですね、なんとなく先延ばしにしたようなことがあった人はですね、これ先延ばししてはダメな状態だったので、もしね、この動画を11月以降見てて10月にやっていなかったことがあったら、すぐにね、取り掛かるということをやってみてください。はい、そしてね、その次その2行きましょう。その2はですね、この11月の内容、
11月に意識しておきたい〇〇〇〇についてって話なんですけども、11月のことをね一言で言うと何が起こるかというと、いろんな形のリセットが起こるんですよね。これはね、リセットというといろんな解釈ができるんですけども、例えばですね、大きく2つに分けることができます。まあ一つはですね、今まで中途半端にやってきていたこと、なってしまったこと、気がついたらなんか中途半端になってしまったなっていうものがですね、実はこの11月には崩れていくみたいなことが起こるんですよね。これね、修復するのが難しくなっていくので、中途半端になっていることは、どんどん崩壊していく流れになるということなんですよね。そして逆にしっかりやってきてたことっていうのはですね、今のレベル段階では一回もうリセットがかかって次の段階に上がっていくんですよっていう流れに乗っていくっていう流れになるんですよ。なので、先月のねこの10月に、何をやってきてたかでですね、この流れが変わってきます。なので、よかったら検証してみてください。10月いっぱい、そして11月に入ってもなんか中途半端にやってきてたなと思うことはですね、確実になんかねもうこれはもう頓挫するっていうか、まあ、崩壊していくような感じを受けているんじゃないかなと思います。そして今までやってきていい流れに乗ってきてる人も、もうここの面ではですね、やれることはやりきったから上に上がるっていう風なね流れをね感じれると思うんです。この辺のところをね、意識しながら、特にねしっかりそこのところを向き合って対処していくとですね、12月に成果がね出るようになってくるんですよ。なかなかねこの今月はですね成果っていうものが見えにくいのが11月ですけども、さっき言ったようにちゃんとやってきてて次の面に上がっていくっていうような流れに乗れた人はこの12月にしっかり成果が出るので、それに向けてねぜひね取り組んでいってほしいなと思います。そして中途半端にやってきてたことが崩壊することに関しては、まあそれを崩壊する流れでしっかり責任を取ってそれを処理をするということをした先に新たな流れが来る、それに対してしっかりやっていくと12月の流れに乗れる可能性もあるので、この中途半端なものを中途半端なままにしておかないということをね非常に意識してもらえたらというふうに思います。はい、そして、ね、その3はですね、さらに11月に押さえておきたいもう一つのポイントって話をしたいんですよね。で、この11月面白いのはですね、実はこの、11月男性と女性で運気が分かれやすいっていうのがあるんですよ。結構ね、珍しいというか面白い状況なんですけども、どういったようにして変わってくるかというと、例えばね、男性の場合は比較的いい流れに乗りやすいっていうのがあるんですよね。少しね安泰な気分でやっていってもいいんですよっていうぐらいの流れになってくる。ただこれをやっていくときにですね、変に有頂天になったり天狗になったらこれね完全に NG になるんでですね、この感謝と謙虚な気持ちを、忘れないようにするといい流れが来ると。なのでいい流れが来てるときになんかね本当にいい気になりすぎたらいけないということを、男性の場合は認識してみてください。そしてね、女性の場合はですね、この11月はどちらかというとですね、まあ、苦手意識を持っているものをチャレンジするとね克服しやすい時期なんですよね。なので、なんか先延ばしにしていたりなんか苦手だなと思っているようなことがあったとしたら、この11月にえいと思ってやってみる。そうするとね、それをクリアしやすくなるということがあるので、そういった意味でもね、10月まで、やらなくて先延ばしにしていたちょっと苦手意識があることに関しては取り組んでみるといいというふうに思います。そしてまた別の角度で言うとですね、これまですごい多忙だった女性の方はですね、この11月少しね体を休めるようなことをしてほしいんですよね。自分に優しくなって自分をいたわってあげるっていうふうな気持ちを持ってですね、こんなに自分甘やかしていいのかなと思うぐらい甘やかしてみてくださいっていうのが私からのね提案なんですよね。なのでこういうふうにして男性と女性でやることがガラッと変わるということを知っておいてください。はい、ということでね、今回のまとめをしましょう。まずね、8月、9月、10月の流れを知ってもらいました。よかったらね、動画をもう一回繰り返し見てですね、8、9、10の流れに対して自分がどうだったかっていうのを見てください。そして11月はですね、いいも悪いも、リセットがかかるということで、中途半端なことは崩壊していってですね、そしてしっかりやってきたことはですね、この面をクリアしたから上のレベルにバーンと上がっていくっていう流れが来るんだということを知っておいてください。そしてね、最後に男性と女性で流れが違いますよと。男性は基本的にはいい流れが来るんだけども、その流れに変に有頂天になったりとか、いい気になりすぎないようにして、感謝と、まあ、謙虚さを持つということがポイント。そして女性はですね、苦手意識を克服する絶好のチャンスなので、それをね、取り組んでみるということをするのと、体を酷使しすぎている人はしっかり休養するということをね、ぜひ忘れずにやってください。
はい、ということでね、今日の話そろそろ終わりますけども、実践できそうなところから実践して実感するということをね、ぜひやってみてください。そしてね、今日の感想良かったらコメント欄からどしどし寄せください。毎回すごい楽しみに拝見していてですね、ハートマークをね押させてもらってます。あとね、リクエストがある方、ご質問がある方もよかったらコメント欄に入れてください。リクエストはですね、また動画で取りまとめることもやりますし、ご質問に関してはですね、動画の最後にお答えするコーナーでピックアップさせていただいたりしています。ただコメント欄に直接質問にお答えする時間がね、取れないので、申し訳ないんですけども、そこのところはご了承ください。はい、ではですね、どうでしょうか。そろそろ終わりになりますけども、チャンネル登録がまだの方はチャンネル登録と、高評価のねグッドボタンをね押していただけると励みになります。はい、そしてね、初めにもお伝えしましたけど、私は公式 LINE で5本の動画をプレゼントしていて、アメブロではですね、ここで語りきれないこぼれ話、 Twitter では日々の気づき、メルマガではですね家づくりに特化した情報、そしてボイシーではですね言いたいことを言いまくるということをやっています。興味がある方は概要欄の一番下の方にねリンク先がありますので、そこからねぜひフォローをしてみてください。そして最後に一つお知らせがあります。私はですね、幸せなライフスタイル研究所というオンラインサロンを Facebook のグループページを使ってやっています。有料でね、クローズドならではこそお伝えできる話をねいろいろさせていただいたりとか、サロンメンバーの個別の毎月のね運気の活用法の話をさせていただいて、どんどんいい流れをつかむ人が出てきたりとかですね、あとは月に1回から2回、直接私に音声で質問ができる Q&A ライブなんかもやっています。興味がある方は概要欄の2段目あたりにね詳細がありますので、それをご覧ください。はい、それではですね、最後にご質問にお答えするコーナーですということでね、ご質問にお答えしたいと思います。今日のご質問はですね、チードロイドなんとかかんとかさん、名前が長いんでちょっと省略させてもらいますけども、たくさん質問いただいていてですね、まあその中で1個ピックアップさせてもらってます。コンセントは延長コードでね、やってその先にいっぱい挿すっていうのは良くないんですかとか、例えばその延長コードのコンセント部分をですね寝る時のそばに置いてはダメですかっていうふうなご質問なんですけど、これはね私が電磁波の話をしている動画に対してのご質問なんですよね。で、私はですね、寝るときはコンセントのそばでは絶対寝ないでくださいって話をしていて、まあ、最低50センチから1メーターはね、特に頭の付近とかを外してくださいと、それをね、よかったら電磁波測定器ね、なんかがあったらそれ測って、どれぐらい寄るとピッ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 って音が鳴るかをね、ぜひね確かめてもらったらより分かるんですけれども、ぜひねコンセントのそばで寝ないようにしてくださいということをお伝えしてるんですよね。もちろん延長コードも全く一緒なので、延長コードのコンセントが固まってるあたりなんかはですね、もう体から最低1メーター外すとか、できるだけ遠くするということを意識してみてください。はい、ということでね、今日の話はこれで終わります。今日一日があなたにとって本当に素敵な日なことを心からお祈りしています。最後まで聞いていただいてありがとうございました。